げえ風すげえ広いじゃんの。どうよこれ、この広さ。おう、池でなんか、あ、鯉がいっぱいおるんだ。おお、鯉が。ってみる？よいしょ。この上行ってみる？ここ行ってみる？行けるのは？これ行ける？上がれる？上がってみようじゃあ。どうした？怖かった。ダメだな。U ターンしたら U ターン。よいしょ。ダメやな。よし。しょうがないか、こっち側から歩こうか。こっち歩こう。